အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ今日は N1 コーヒーパート1番まずは赤する雨のせいで道路の状態が悪化している次は依存するコーヒーに依存しているから毎朝飲まないと落ち着かない次は意向彼の意向を確認してから決めますあとは意識最近日本語を意識して聞くようにしている。意図。その発言の意図がよくわからない。意識。意欲。彼は最後まで諦めず強い意欲を持って取り込んだ。移行。サービスは来月から新しいシステムに移行します。維持する。環境を維持するために運動をしている。あとは一生。一生さ、嘘だ。結婚式のために素敵な衣装を選んだ。6は違反。ルールを違反すると罰金が課せられる。7は育成。部下の能力を育成することが上司の役割だ。以上です。ありがとうございました。